はい、皆さんこんにちは、旦那様です。今日はね、私がログインした時にいつも何をしているか、クエスト何をしているかね、ちょっと簡単に説明していきます。で、何をやっていいかわからない人はよかったらね、ぜひ参考、してみてください。はい、では行きましょう。まずログインしたら、まあ、日程をね確認します。はい、日程確認します。で、拠点パトロールアウトポストの依頼、ロストシティ、これはチーム組んでやるべきクエストなので、一緒にね、あの誰か誘ってやっていきましょう。まあ、ノラでもね全然募集できるんですけども、うん、まあ、とりあえずこれパーティー私募集します。チームを創設する。あれ、もうみんな入ってる。めちゃくちゃ早いな、これ。途中で抜けたの申し訳ないけど、あの、もう事前にパーティー作ってから行こうか。で、一緒にやる人いるんで、あ、一緒にやってくれるのか。とりあえず適当に全員誘っちゃおうか。これ。ダンジョンではチームに入れません。入ってくれた。え、やっていいんかな？レベル30やけど。まあ、ええか。もう勝手に出入りやっちゃおうで。拠点パトロール放棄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 。拠点パトロール進む。はい、募集。もう勝手にあの、キャンプにおる人らを誘っていくっていうね。はい、チームメンバーいっぱいになりました。このフレンドが、え、これ何？現在の戦闘状態。まあいいか。なんかビックリマーク出てるけど。もう勝手に誘っていくからね。まあ、やってるかわからない、一切。あの、もし、このクエスト済みだったら申し訳ないけどね。動くかな？動いてない。今何が起こってるみたいな感じかもしれない。あ、この人も心配する。なんか HP 減ってる状態やしな。まあ、一回行くか。早いな。もう上か。あれ、ここ俺あんまり経験したことあるかあるか。最後なんか、一方通行みたいなところでなんかやるんよね、確か。あれ、どこ行った？アフェリアさん。実験室にてゾンビを倒す。うん。とりあえず、こん中やな。はい、こん中入ります。まあ、入らなくてもいいんか。とりあえず、これ、1個置いて、適当にやっておきましょう。はい。今、なんで招待されたかもう分かってないはずや、もう。ただね、一緒にプレイする人いるからさ、俺、いつも。で、俺がパーティーでプレイするクエストとか待ってくれてるから、とりあえず私をログインしたら、まあ、その一緒に消化するべきクエストを一緒に消化するって感じやね。で、ソロクエストは自分で、のんびりやるときに適当にやるかやらないか。まあ、そんな感じ。なんで、パーティーでやるクエストは基本的に報酬上手いはずなんで、ね、上手くなかったら申し訳ないけど、まあ、ノラで一人で入っても、もうすぐ、さっき見たやろ、すぐ集まったやろ、みんな。ね。まあ、時間帯にもよるか。うん。あと今日日曜日やし、このゲームがね、どんどん廃れていったら、もちろんね、組む人も少なくなってさ、ね。まあ、パーティーのクエストはやった方がいいかなって感じ。うん。報酬うまいはずやろ。うまくなかったら知らんわ。で、入って、ほら、一つ橋、一方通行。あ、一方通行でもないな。あれ？まだあるか、さっきちょ。はい、カインビンビン。いいね。あれ、なんか変わった。これもクリア扱い？え、めっちゃ楽になってるやん、これ。これ、クリアかな？じゃあ、日程。一つ終わったんで、ロストシティ先に行こうか、ロストシティ。進む。ヒーローさんが行くなら行くで。うん。ちょっと戦闘力さ、めっちゃあるな。大丈夫か。まあ、いっか。手にどんどん招待した奴らをね、そのまま連れて行くから。まず、このゾーンは、このエリア二つのポイントを、なんか医療箱、救急箱を漁って、それを回収するって感じだね。今一つね。はい、物資でね、それ。それとあと奥もう一つあるんですよ、あれ。63メーター先。で、ここら辺の敵はね、そこまで倒さなくても大丈夫なんだけど、まあ、戦闘力差ありすぎたら、もう敵に普通にね、うじゃうじゃ疲れてきて、そのまま倒されると。そういう可能性があるから、心配な場合は、もう全部倒してから行ってください。ね。こんな感じでね、はい、一人でね、入っていく。で、あとの人は、まあ、それを援護する感じだね。ほい。あ、もうレベル28や。じゃあ、奥、俺行って取るか。うん。そんなにすぐ死なないはずやから、適正レベルだったらね、気にせずに入って食らいながら、まあ、こういう
ものを取ったり、パパッと次に進んでもいいと思います。ヒーローさんには申し訳ないけど、ちょっと戦闘力が合わなくてね、結構食らっちゃってる感じしますね。ね、でこう弾薬箱補充します。ここもね、あの極論倒さなくても大丈夫なんやっけ。まあいいか、あの矢印ついてるから倒さなあかんか。倒そうか。うちクソ買って、苦戦してるよ。苦戦してます。ここはあの倒さなくても大丈夫ですよ皆さん。私たちに他の選択はないの。前進あるのみ。この死んでいった英雄たちの冥福を祈りましょう。で後ろから来るんで、皆さんここは、はい、集中砲火でこのトラプターさんをね倒しましょう。これもね極論倒さなくても大丈夫で、ホイモを突破するからね。でこの先に倒さないといけない敵たちがいますね。まあ、仲間がきつそうだったら倒すのも手です。これはきつそうやね。まあいいか、先行こう。お、チョーチ無責任なやつ。火炎瓶は最強よ。うおー、死ぬかな俺。大丈夫か、さすがに。クリーパー、このゲームさ、曲のそこまで避けなくていいと思うんだよね。戦闘力が適正だったら。なんかさ、避けれなくない？いきなり赤いさ、そのゾーン出されてもさ、これ性能結構悪くない？思うけど、回避の完璧じゃないよね。よし、タゲ、タゲ取り頑張りますか。でかいやつに見つかった。迎え撃つわよ。おるれ、タゲ取れるかな。火力が打ちやすいように俺が立てとなる。お腹弱点やからね。狙えるなら頭も多分弱点なはず。頭の方がダメージでかいんじゃない。165、137、うん、頭の方がでかいね、ダメージは。エイムがくっそ上手い人はもう頭狙ってください。200になった。お、ドローン出そう。そして火炎瓶5。これ今の感じ避けてもさ、普通にダメージ食らってるし、もちろんタイミングもあるだろうけどさ、まあ、避けなくてよくないっていう。これ多分死ぬな。チート回復しますか。回復しながら動こうか。これトラプターが虚弱状態です。じゃあお腹、はい、お腹全然いけるね。であともう一つやね、パーティークエスト。これ終わってあともう一つのパーティークエストやって今日得る経験値を稼げると。あ、今なんか箱みたいになった。まあいいか。オッケー、ナイス。お、でみんなあの弾薬箱補充忘れずにね。まあ、余裕ある人は補充しなくていいけど。そう、このダンジョン内であのゲットした弾薬箱を外に持って帰れないからさ。で、あともう一つクエスト、うん、招待した人たちが行くかどうかに関わらず、もう行きます。何ちゅう迷惑な。はい、ラスト、アウトポストの依頼ですね勝手にどんどん行ってまう。基本的にね、オートナビでね動いてくれるからね、やりたいクエストをワンタップすればもう全部ねやってくれるはずです。ヒーロー、ヒーローさんありがとうございました。お疲れ様でした。ありがとうございました。あの一人少なくなってるんで、募集しましょう。これヒーローさんちょっと蹴らなあかんな。今から追放、集合かけます。招待答えました。答えてくれました。
違うな、これ。これ3人でなってるな。パーティーをちょっと募集しましょう、皆さん。拠点パトロール自動マッチングで。はい。はい、全員揃いました。ミッション受け取り済み。これスタートできないんだけど、これ。どうやってスタートするんやろ。アウトポスト、レッドウッド。依頼、セイラに状況を聞く。飛んでミナを召集したらいいか。あれ本来、ポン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 ってのは次、オートで言ってくれるんだけど、まあ、いっか。でも、隊長が始めなあかんから。で、集合かけてあげて、みんな来てるよね、言うて。来てる、オッケーオッケーオッケー。で、木を運ぶクエストですね。お使いクエスト。木を運んで、あと、なんか殺人犯なんか詐欺集団みたいな、そういつらをやっつけて、クエスト終わるみたいな感じですね。これ非常に簡単なんでね、みんな。ぜひやってみてください。で4つ運ぶから、木をね。どうしたこいつ。ナイトンが、施しやって。100施しはいるよ、俺は。やばい、これ飛ばせないんや。申し訳ねえ。なんか施しをやってたら、ムービーに入った。よし、行こう。次。防衛調査する。あ、もう終わった。これ誰かがね、達成する条件を満たしたら、全員分のね、クエストが次に進むんで、結構サボれるクエストです、これ。ね、ほら、もう4分の2でしょ？俺全然倒したいのに、みんなが倒してくれてるから。医療物資の回収。あれも、チームでやってんかね。ね、3人やもんな。え、これ金庫を開けるやつかな？そう。これ、ダイヤルを回して、カチンってなった時に、手を離せばいいです。はい。これを3回繰り返す。仲間誰かが1人クリアすればいいからね。これ進捗度、別に共有されたいんで。あ、今俺、3つ完成したいにも関わらず、成功したよね。多分先に行ってくれたね、人がやってくれたからね。はい、手がかり探してくれました。フックは誰かと一緒だったのか。ゾンビか？ゾンビや。詐欺師たちを撃退する。で、次あそこやな。そろそろ終わる。狼を退治か？で、クックと話す。まあ、さっきおったやつや。セイラー。よし、これで終わりです、皆さん。隊長は隊長パックっていうのをもらえるんで、まあ、暇だったな、隊長になって、招待したらいいんじゃないかな。これで、パーティークエスト、イベントじゃない。ありがとう。これで、これで EXP クエストが全部終わったね。これで本日の活躍度の報酬が、80まで貯まります。はい。まあ、デイリーやな。要するに。あと足りない分は他の分で、補う。封鎖エリアとか物資募集、あと補給活動か。補給活動昨日の動画であげたな、そういえば。で、次行くのが時効の秘宝。行きます。これ。練習に行く。はい。行きます。セリアさん行きましょう。っていうのも一緒にやったんで、同じフレンドと2回、このクエストをやる。もう来た？はい、この時効の、時の秘宝クエストね、皆さん。はい。ね、このリュックもらえるんで、パパン。ね、やっていきましょう、連続で。昨日もこいつらの記述、こいつらの服装についてめちゃくちゃ喋ったのに、俺。ね、このバード君と、めちゃくちゃ似てるやつがあそこにいるんだよ。ほら、ライト君。ね。
使い回しやなーって言ってて録画されてなかったっていう話。このイーブとこの、アジーリもね、イロチのポケモン、俺太ももきたな。ダンス練習終わりー。で次老人ホームの方に行くんや。皆さん同じフレンドと2回連続かな2回かな、まあいいか、とりあえず同じフレンドとパーティー組んでこのクエストやってください。報酬が上がるんですぐ終わるから、これね、ダンスとギターがなんか演奏して終わるからね、やった方がいいですよ。あのカバンが手に入るからな。よしやろう。はい、音楽の使い回し。女性はアコーディオンなんかな、男性はギター。招待送信、明日も一緒にやろう。終わり。はい、これ別のクエストか。今 30% になってなんかまた進めたな。まあ一緒にプレイするクエストはこんぐらいかな。エンジェル孤児のリサと話す、うん、まあこれはこれで一つのクエストやな。クエストをクリアすると、ダンスのアクションがアンロックされます。なるほど、あのダンスがアクションとして追加されるってことか。はい、まあこれが私がやることやな。うん、経験値クエストをやって、あとは H あのキャンプにあるクエストな、補給輸送やな、あと物資募集とか、このもんやな。やっと開いたわ。スキップ。リサの資料の山を漁る。やべえ、この BGM なんかデジモンワールドワンみたいな感じや。始まりの街、分かる人に分かる。ありがちなんか。一箇所マークしたわ。一箇所マークしたわ。終わり。あ、イベント終わったかな。時の秘宝終わったね。 OK。 はい、パーティーありがとうございました。で補給輸送はあのトラックとか運転していろんなものをね、あの渡したり、あと人に物渡したりするやつか。で物資募集をねちょっと説明します。皆さんこれキャンプ入ったらこれぜひやってほしいです。まああの寄付みたいなもんですね。キャンプに物を寄付するって感じです。これはやってほしいですね皆さんに。はい、キャンプ物資ね、で自分が持ってるものをここに送れるんですね。寄付する石とかね。で今持ってないものは H にあの自分の家に戻るとロッカーの中にあるものが普通にこれ寄付できるようになるんで、ちょっと一回戻ってみましょう。で普通にこれをタップするね。ほらほら全部あるでしょ下。よし渡しましょう。高額報酬、はい、寄付、はい寄付、はい寄付、はい寄付。あ、全部寄付した。あとこれ何？湾岸マジョラム。わかんねえな。支援要請できた。ミッション提出。はい、できました。はい。こんな感じですね。皆さん。寄付はね、ぜひやってください。自分がある分でいいですよ。そんな無理、して、全部ね、寄付しなくても。はい、こんな感じですね。毎日やってることは。まあ、おすすめはね、経験値クエストやな。この EXP ね。本日のイベント EXP ね、これを経験値めっちゃくちゃ入るから、拠点パトロール、集落ミッション、アウトボスの依頼、この3つをねパーティー組んでいってください。はい、ごめん違った、ロストシティや。3から4人って書いてある。で集落ミッションは自分でやれるやつね。はい、まあ、この4つはね必ずと言っていいほどやった方がいい。経験値バリクソ入るから、うん、他はまあお好みでね。はい、お疲れ様でした。待って、デイリー補給、はい、これ電動。お、マックスまで行った。本日活躍マックスね。もうマックスまで活躍したからもう遊ばなくていいんじゃねってみんな思うやん。これねスキルポイントね稼げるんですよね。スキル、はい、スキルじゃなかった、え、ジョブかね。最終熟練度っていうのがありまして、これ1日上限決まってて、そう、上限まで稼げないとちょっともってなくない？もう時間ある人は、余裕ある人は木伐採したり石をね掘ったり
で、それで熟練度を稼いでください。上限まで。もうマジで時間に余裕ある人はね。うん。それで、こうやって、どんどんレベルを上げていきます。自分たちの、なんていうかな、取りたい、ね、スキルを、こうやって上げていきます。はい。こうやってね、曰く抱きリズムとかね、どんどんこう解放していって、炭鉱としてのね、力がついていきますよっていう感じですね。はい。やること、こんくらいなんですよ、本当に。他の細かいとか、実績解除、写真撮ったり、野生動物のね、魚釣ったり、図鑑埋めたり、それはね、ほんまにね、もうこのゲーム愛してやまない人らが、やったらいいと思いますよ。もうほんまになんかこう収集癖がある人。ああ、これやらないと気が済まないな、みたいな。俺みたいなやつはもう、入ったらもう日程、ね、経験値やって、この活躍度をマックスにしたらもう俺満足。はい。で、最後。はい。いつもの、キャンプ。今80人中14人います。皆さん、はい。よかったらね、スプライト、いや、何これ、スプライト、丸 R、ゼロ。っていうね、キャンプにぜひ人生お願いします。一緒に適当にのんびりやっていきましょう。今14人ですね。はい、お疲れ様でした。おつなんだよお前、どうして登録しない、簡単だろ。はいよ、そっちじゃなくてこっちだよ。ちょいちょいも登録したよな。